第9問。所得税における住宅借入金等特別控除の対象となる借入金は、住宅の取得等のための一定の借入金で、契約において15年以上にわたって分割返済する方法になっているものである。それでは正解です。正解は×。正解は15年ではなく10年となります。住宅借入金等特別控除の対象については、返済期間が10年以上、控除を受ける年の合計所得金額が3000万円以下などの条件があります。